はい、今ねどこにいるかっていうと、福井県の敦賀市にいて、国道8号線を通ってですね、越前市の方面に向かっているところです。国道8号ということで、まああのね、富山とか石川県、新潟とかであの辺り通ってきましたけどね、ずっとこう北陸とか繋がってるなって感じがするという感じです。で、ここのところが、これ国道8号線ですけど、海沿いのところですね、崖のところを走るということであるわけだけど、親知らずとかね、新潟のところ懐かしいな感じするんだけど、越前市まで30キロで、福井市まで53キロですね。8番というラーメン屋がね、結構あったりするというか、8号線で、ね、あれから。いいね、この景色、敦賀半島が左側の方ですね、敦賀湾というところに入って、こっちから進んでいきます。この辺りも、景色ですね。ここのところ結構止めるとかあるんだね。休憩して海の眺めを眺めるのもいいかなと思いますね。福井は本当になんか2回目なんですけど、今回ね、前回そんなに回らなかったんだけど、今回結構回れるんだけど、敦賀に関しては初めて滞在したんだけど、すごく良かったですね。で、これから敦賀市から越前市の方に向かって、移動していきます。途中こういうところでね、ありますね、8号線ね。だから釣りとか結構釣り場が結構ありそうですね。イカダ釣りなんかできたりとか、磯釣りとかね、あとルアーでやるようなところもあったりしたの、さっきで、あと海の幸がね、堪能できるんで、民宿なんかも結構そっちの半島の方に結構あるんで、あとは若狭湾の方なんかも含めてね、結構やっぱりいい感じのとこですね。風光明媚、リアシッカリガンみたいなってあるから、それはそう考えるとすごいなと思います。この8号線もすごいよね。まあ途中途中こういうとこちょっと車止めてね、まあこう止めれるとか止めれる、あ、違う、右側ね、ちょっと休憩して、すげえな、そこでも家じゃねえか、今住んでねえのかな、いらっしゃいますね、あっ、すげえな、何か、これはいいね、山の景色が、ちょっと今ね、曇ってきたんだけど、そろそろ冬入りそうだからね、あ、今日ちなみに、令和3年ですね、2021年の5月の15日で、今、3時53分です。で、旅館があるね、本田旅館。旅館とか民宿とかね、いいですね。で、エラっていうところ、エラ、まあ、冬は雪がね、積もるんでしょうね、信号機は立てます。これのなんか田舎の雰囲気ですね。で、海水浴場がありますね、そこ。釣りとかやってる人もいるんですね。和集落か。たまにね、読みがなからんご旗って思うんだけど、これは合ってるかな。ちげえな。いつ旗ね。ご旗って五に旗だったかな。いつご旗っていつ旗だったかな。地名がね、しっかりしないとね、読み方がわからないと思いますけど。
に集落ですね。衛星をロストしました。山もね、結構身が見てますよ。山と海とって感じか。建てる建物古いよね。この辺りの建物ちもね、品川の家だな。ご注意ください。